イグダゾールです。ゴジノイドです。 CL 準々決勝組み合わせ発表、18日だったかな、の日本時間20時から行われました、はい、うん、まあどうでしたか。まあこれから触れていくわけですけれども、パッと感想を言うと、うん、普通。そうなんですよね、なんか、うん、まあこれも後で言うんですが、はい、ちょっと上ファらしくない、そうです、硬い、うん、硬いドローになったんです。まあ準々決勝発表、そして準決勝もですね、はい、同時に発表でございます、はい、すなわち、どこどこの勝者対どこどこの勝者、うん、こういったところがですね発表されたんで、今回はそのねカードの、軽い紹介と、まあそのこれから CL に揉まれていくシチズン伊藤、うん、どう思うかを、うん、というところちょっとね話していければいいのかなというふうに思っております。カズがいきましょう、レッツゴー。まずですね、チェルシー VS レアルマドリード、まあこの中で一番注目度高いんじゃないかなと僕は思っております。まあね、うん、確かにそうなんだけど、うん、去年もやってるからね、はい、新鮮味で言うと、そうなんですよ、そうでもないかなとは、そう思うんですけど、普通にやっぱ気になるな、楽しみよね、楽しみだ一番ね。まずは、はい、各チームの振り返りやっていこうと思います、はい、CL ラウンド16の戦いですね、うん、チェルシー、リールと戦いました。1戦目ですね、ホームゲームだったんですが、はい、意外と苦しめられたかなっていう。そうですね、うん、で2戦目ですね、アウェー戦なんですけれども、うん、PK で失点するも前半のうちに追いついて、うん、さらに後半1点追加して、2戦合計4対1とヒヤッとする場面はあったけど、うん、まあ普通だね。そうだね、要所要所でしっかり点取ったという感じでございますね。はい、対してレアル、はい、バフズパリサンジェルマン、はい、まあラウンド16ベストバウトだったでしょう、はい、ここの枠が、うん、1戦目ですね、まあ、アウェーゲームパリホームなんですけれども、もうひたすらパリの猛攻をもう耐えなければならないと。そうですね、マジで6に攻めてなかった記憶があります。はい、はい、こちらですね、ババンババンと、うん、一つ目がですね、まあいわゆる我々がよく使ってるどっちが攻めてんのかっていう話、うん、上のギンギンな方がパリ本当にちょっとしかないね、レアルのね、そうちょっとしかなくて、うん、もう一つはですね、はい、まあポゼッションだったり、うん、またシュート数なんですけれども、まあもうすごいですよ、トータルシュート21、オンターゲット8、すごい、クルトワ様様でございます。そうなんですよ、もうクルトワの神セーブ、はい、PK セーブ含んで8セーブと、すごいやってのけましたと。すごい、そう、ウワンピに最後沈められるんですが0対1、うん、0対1だったらまだ可能性は全然十二分に残っている、うん、状況で迎えたセカンドレグ、はい、またもパリベース、うん、パリもソリッドで、うん、そしてこのカウンターの鋭さや、もうたまったもんじゃない、うん、って言いながらウワンピにたまったもんじゃないのぶち込まれ、すごいですね、前半終了で0対2とさすがに万事休すか、だがここはどこだ、はい、サンティアゴ・ベルナベウといったところでですね、後半だけでベンゼマがハットトリック達成と。そうです、勝つには3点必要だったんですが、3点ベンゼマがぶち込んで3対2で超逆転勝利、うん、これはちょっとラウンド16史に残る一戦、いやもう今後語り継がれるんじゃないかな。そう、現在の成績はですね、チェルシーリーグ戦5戦全勝中でございます、はい、公式戦で見てもですね、リアプールにカラバオで、うん、まあ、敗北してるって言ってもあれ PK 戦なんで、まあそう、大きい上0-0って感じですかね。そうそうそう、なんですよ、もう今や結構優勝候補筆頭なんて言われてるリバプール相手に、はい、今季3回戦って全部決着がつかないっていうあたりに、やっぱりしっかりチェルシーの強さ硬さ、うん、見合いあるんじゃないかなといったところで、28戦17勝8分け3敗勝ち点59でリーグ3位の状況でございます、うん、対するレアルマドリードですね、はい、リーグ戦5戦4勝1分け、うんうん、1つ1分けがビジャレアルですね、はあ、はい、ただ公式戦含めると現在5連勝中で28戦20勝6分け2敗勝ち点66でリーグ首位であると。うん、はい、で怪我人情報こんな感じでございます、ババーンと、うん、はい、チェルシーですね、まあぼちぼちいるんですが、うん、まあ、リース・ジェームス、うん、そしてベンチェルウェル、ここのウィングバック、はい、どうなんかいって言ったところで、まあ、ベンチェルウェルはおそらく難しい、難しいです、うんうん、だからリース・ジェームスですね、現状このサイトによると、まあ、3月19日にワンチャン戻ってくるんじゃねえの、ただあんまり復帰の噂聞かないんで、でまあ正直代表ビーカーキからかなとはなってくると思いますけど、ね、うん、そうそうそう、この試合には間に合うんじゃないかな、うんうんうん、と思います。そうだね、対するレアルですね、うん、レアルもですね、まあ、ベンゼマそしてメンディ、うん、映画ちょっと、まあ、数週間いないって出てますが、数週間、まあね、代表ビーカー入るんで、そうですね、ここもまあ正直持ってくんじゃねえのなんか思ってますが、ちょっとどうなるかというところで見どころ、はい、はい、もう先ほども触れましたが、去年の準決勝の対戦カードでございます。はい、はい、去年対戦時はですね、うん、ディステファノスタジアム、はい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 、サンティアゴがちょっとね、うん、使えなかったね、そう、使えなかったというところで本拠地で戦えませんでした、はい、対戦成績こんな感じでございます、ババンと、うん、まあ前回ですね、2戦合計3対1、うん、で、まあチェルシーが勝利したわけなんですけれども、今回ベルナベを使えるということもあり、前回のように行くかどうかと言われたらまたちょっと違ってくるんじゃないかと。あとはですね、まあ先ほど話しましたが、はい、チェルシーのウィングバック問題、うん、
ここがどうなるかとリース復帰してくれるのかどうかとかありますし、うんうんうん、まあここの怪我人チェルシーはずーっとやっぱり、ね、試合数多いんで ね今季抱えてる悩みではありますけれども、うん、ここ大一番でしっかりメンバーが揃うかどうか、はい、注目でございます。まあ、前回対戦の時はね、うん、結構チェルシーペースとか、はいはい、まあ硬すぎて硬すぎたね、うん、どうやって崩せるかちょっと分かんないんですけど、うん、その時に比べればチェルシーそうね、どうかな、勢い落ちてるかな。体感的に言ったら、あの時の方が硬かったかもあるわ。あるような気がするんで、レアルマドリードからしたら、まあ、リベンジのチャンス到来かな、そうだね、いうふうに思ってるんですが、とは言いつつ、チェルシー、なんだかんだ勝ってるイメージあるんですよ。そうなんですよ、なんだかんだしっかり。ここはちょっと、読めねえなっていう感じでございます。はいすはい、続きましてですね、うん、シティ VS アトレティコ。はい、シティバーサススポルティングでした。はい、1戦目、うん、アウェーでなんと 5-0 大勝でございます。この試合枠内6のうちなんと5ゴール、うん、決定力がとんでもなかったイメージですね。ほんとポポポポンと最後の点5点目が58分なんで、うん、それまで立て続け決めて、うん、なんかその時本当に全部の攻撃が点に結びついた感じだよね。2戦目ホームの1戦、うん、まあこう結構ね、サブ組とか、はい、イーガン・ライリーそうですね君とか出たりとか、いろいろありましたが、まあ、得点こそ取れなかったものの結果的に 5-0 ですからね。そうそうそう、うん、ございました。はい、まあ、対するアトレチコですね、うん、バスでユナイテッド、マンチェスターユナイテッドと対戦したわけでございます。1戦目ホーム戦1対1、うん、だったんですが、2戦目まあやはりユナイテッドボール持ちますよなんですが、もうこの試合はザ・アトレチコ、うん、もう堅守しかいましたね。そう、オブラク中心とした堅守で、うん、で奪ってからスピーディーに攻撃を完結させると、アトレティコが満載の試合で1対0、うん、勝利でございます。そしてですね、天敵ロナウド、はい、シュート0で乗り越えたと。もうシュートすら打たしてません。あ、そう。いや、よく乗り越えました、ね、完封しました。現在の成績ですね、シティ、はい、リーグ戦5戦3勝1分け1敗、うん、若干リズム崩してる。そうですね、だいたい毎年この時期からね、ちょっと下火になるんだ。そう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 、ありますし、先日戦、うん、FA カップ先日戦の前なんですが、はい、公式戦で見ると、世にも珍しい、なんと現在2戦連続無得点中と。これが珍しいんですよね。なかなかシティでこんなことないよな。まあ得点はね、だいぶ好きな方なんですが、そうなかなか取れないのか、ちょっと今ここ最近の不調というか不安を煽ってくるね。ただ29戦22勝4分け3敗勝ち点70でリーグ首位でございます。はい、アトレティコはですね、リーグ5戦4勝1敗、うん、ただですね、これちょっとまあ取ってるこの後ですかね、はい、ラージョ戦がありまして、それでちょっと結果変わるんですけれども、うん、変わったやつはテロップで出てます。はい、怪我人情報ですね、こんな感じでございます。ババンと、うんうん、まあ、ルベンディアス、パルマ、バンジャーメンディ、まあ、下2人は一旦置いといて、ルベンディアスですね。そうですね、ただどうやら練習には復帰してるそうそうというニュースがありますので、うん、まあ、代表ウィーク開けたら多分、うん、予定より早そうな。そうそうそう、感じはある。あとプラス先生、怪我人ではないんですけれども、ウォーカーがね、うん、ちょっと愚行により、愚行により、ファーストレグも欠席と。最悪な状況で言えば、ウォーカーとディアスがいない状態でファーストレグ迎える可能性があるかもしれないと。はい、はい、対するアトレティコですね、こんな感じでございます。ただですね、なんかこの表を見てる限り、皆さん3月の終わりの方に復帰予定っていう感じで、うん、見た感じ大丈夫なのかなと。みんな代表ウィーク迎えて、そう、一旦リセットみたいなね、一旦リセットされて臨めるんで、うん、そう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 、結構 100% のぶつかり合い見れるんじゃないかな、うん、そういうことでございますね。うん、はい、見どころ、はい、まずですね、史上初のカード、これですよ。まだこの後に及んでやってないカードあるとはって感じだね。あるもんだね。そうなんですよ。結構ね、うん、よく出てきますよ、チャンピオンズリーグとかね。特にシティアトレティコなんで、ここ10年で言えばもう常連ですからね。常連中1回も多分毎回出てるような気がしてますけど、うんうんうん、もうチャンピオンズリーグそうだ、ね、のみならず、いろんな大会でも当たったことないんだね。うん、ああ、そうなんですよね。そうそうそう。そう、過去に対戦成績がないということで、うん、これがラウンド8で生まれるとはっていう超珍しいマッチでございます。そうですね。うん、はい。あとはですね、シティ鬼畜に日程なんですよ。その付近の日程こんな感じでございます。ババン、うん、はい、ホームでアトレティコ、うん、ファーストレグ戦った後にホームでリバプール、うん、その後アウェーアトレティコ、うん、その後アウェーモリニュート、うん、シティはこれ乗り越えたらもうビッグシックス、うん、終わってるんで、はい、まあ今シーズン最大の山場がこの2週間。まあいいんじゃねえのちょうどいいわ、っていう感じでございますけれども、し、伊藤さんどうですか。そうですね、まあアトレティコと対戦したことはない俺、本当にCL でないだけで、どっかしらであんのかなと思って、うん、はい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 、全くないということで、うん、本当に楽しみ。そうそう、でやっぱり不安なのは攻撃陣ということで、うん、そうね、そうですね、まあクリスタルパレス戦ではね、結構誰も選手交代せず、うん、ちょっと点取れないのに、そうね、ね、というのもあるので、テップ的にはいいリズムはあったから変えなかったって言ってましたね。ありましたけども、やっぱり総合力問われるので、うん、そこの選手交代も結構期待したいのかなというふうには思ってます。うんうんうん、あとはまあアトレティコ最近、いや結構普通に勝てるやろうと思っとったんですよ。はい、
ただやっぱなんかこの守備見た感じ、はい、息不安が思われて、なんか今の話聞いてるとなんか大丈夫かなってちょっと不安は出てきたな。そうね、うん、ただまあ、どこかよりマシやろと。まあ、それは思います。マンチェスター2チームともね、アトレチコにしばかれるなんてことないように。マウントがね、取られてしまうので。本当ね。それだけは、なさらぬゆうを。ちょっとプレミアの意地を見せてほしいでございます。はい、続きましてですね、うん、ベンフィカ VS リバプールでございます。はい、ラウンド16ですね、ベンフィカ VS アヤックスでございます。1度目のホームゲームなんですけれども、はい、2度のリードを追いつき2対2。うん、アウェイの2戦目はですね、終始アヤックスペースでございました。こちらもですね、うん、まあもう前回と、まあ、いつものね、はい、通両方なんですけれども、うん、まあ上がアヤックスというところで、まあ、ひたすら緑の大地が生い茂っていると。ポゼッションとかも 69%、それ終了16とかありますけれども、うん、77分ですね、はい、フリーキック、うん、ヌニエスが頭で合わせ、1対0勝利で終わったわけでございます。はい、対するリバプールですね、インテル、うん、戦いました。はい、1戦目ね、アウェー。結果やっぱインテル、うん、しっかりやっぱいいチームだなと。そうですね、最後ね、攻撃シュート打てればっていうところが、うん、そうそう多かっただけに、うん、いや本当 2-0 とはなったけども、うん、結構五分だったのかなって。そうそうそう、印象はあります。うん、本当勝負どころでしっかりフィルミーノのサラが決めまして、うん、難しい試合を2対0でシャットアウトすると、はい、ホーム戦ですね、うん、こちらもですねリアプール果敢に攻めるんですがなかなか点を上げることができず、うん、そしてラウタロのゴラッソ、あれ突き刺さって2対1、通算ちょっとあわやってことありましたが、うん、まあ結果的にはまあ、そのまま終わりまして、ただアンフィールドで今季初敗北なりましたが、まあ、ベスト8進出と、はい、いうところで、現在の成績ですね、ベンフィカ、リーグ5戦3勝2分け、26戦18勝4分け4敗、勝ち点58でリーグ3位と、プリミエラで言ったら、ポルト、スポルティングに次ぐかな、3番目、はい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 、でございます。リアプールですね、現在リーグ9連勝中、うん、最後にリーグ戦で勝ち点を落としたのは1月3日のチェルシー戦の2対2の引き分け。1月3日でございます。やばすぎだろ。負けてないということで、29戦21勝6分け2敗、勝ち点69でございますと。はい、怪我人情報ですね、こんな感じババンと、うんはい。これもですね、暫定でございますけれども、注目するとしたら、うん、やはりアーノルド。これがね、どうやらハムストリングの、はい負傷で数週間離脱とということもあるので、うん、まあ、際どい際どいですね、すごく際どいフックできるかどうか、うん、どうしても勝負どころの試合続くので、うん、無理して出る可能性もそうそうあるかなと。ここどうなるのか、アーノルドいるいない、今季アーノルドほんと化け物しみてるんで、これが出るのかどうか気になる状況でございます。はい、対してベンフィカはこんな感じでございます、ババンと、うん。まあ、ヌニエスのこの上2名ですね、まあ、これはワンゲームということで、まあ、プリミーラで消費できるでしょう。うんはいはい、他3人もですね、アフューウィークスというところで数週間。うんうん、ただ、この3人というのはですね、まあ、ベンフィカで言えばゴリゴリと主力って言えば主力ではないんで、そうですね。まあ、主力は基本的に残ってるよと。うん、というところで見どころ、はい、もう超絶好調リバプールと、うん。もう現在リーグ9連勝だけじゃなくて、リーグ4戦連続クリーンシート。うんいやですね、まあ、グーナーなんで語らせてもらいますけれども、あってよ、本当に。そういうことです。あってよ。あってのよ。あってよな。かっての、K も発音できないぐらいまで。本当に。前線のアタッカーのね、この、まあ、パワーももちろんそうですけど、今や、この、硬い守備も持ち味の一つになってるんじゃないかと。そうですね。ったところでございます。そして、ベンフィカですね、はい。センターバック、元プレミア勢だと。そうです。はい。ここら辺のね。はい。オタベンディ、そしてヤンフェルトン家。一世代前ですね。一世代前ですよ。一世代は懐かしの。懐かしい。面々がですね、ベンフィカのセンターバックを守ってまして、はい。プラスですね、あと面白いのがですね、うんまあ、ディアス、はい、VS ベンフィカ。ほう。ディアスはもともとポルトで今年までプリメイレにいたんで、ベンフィカとの対戦というところでですね。まあ、知り尽くしてると。そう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 。なるほど。ディアス自体はですね、はい、7戦戦いましてベンフィカと。うん、1ゴール1アシスト。なんですが、得点決めたのがですね、2021のカップ戦の決勝であったりとか。うん、あとはですね、今年のラウンド16、こちらはまたカップ戦かな、うん、で、決めたりとか、どうですか。いやー、まあそうですね、うん、まあリバプール、依然として優勢だと思います、うんうん、が、一つキーマンになるのは、ダルビン・ヌニエス、はい、彼が、なんだっけ、バルセロナだったり、はい、バイエル・ミュンヘン、はい、相手にも今季点を取ってるということで、はい、リバプール、強豪ですよ、そう、ヌニエスの餌に、どうなのかね、可能性はちょっと、うん、そこは一つ面白いところかな。そうだね。というところ、ヌニエスがね、どうなるのか。うん、ちょっとプレミア勢必見でございますな。これは面白そうです。はい。はい、最後ですね、うんビジャレアル VS バイエルでございます、はい。ビジャレアルですね、ユベントスと戦いました。うん、1戦目ですね、ホーム戦。もうほんと、キックオフ早々、うん、ブラホビッチのトンデモ弾に失点するも、その後1点返して1対1と。うん、2戦目、アウェー戦はですね、まあ、やっぱホームユベントスで、うんボール握るわけでございますが、もうしっかり耐えて耐えて、はい、70分以降、うん3点決めて、すごいね。3対0で勝利と。バイエルはですね、ザルツブルクと対戦しました。はい、1戦はですね、またこちら、欠場選手やっぱ多い中、アウェー戦1対1ドロー、うん。2戦目のホームズ戦ではですね、まあ、爆発と。はい、7対1。
これですね。まあ一番ラウンド16では今季点が生まれた試合。やめてくれよとねー。やめてくれと。本当に。はい、はい、現在の成績ですね。ビジャレアルリーグ戦5戦3勝1分け1敗と。おで、まあ1分けはレアルマドリードでございます。28戦12勝9分け7敗勝ち点45でリーグ7位。バイエルンはですね、リーグ戦5戦2勝2分け1敗、うん、まあ、これもですね、この動画撮った後にユニオンベルリン戦があるので、これ試合ちょっと変わるんですけれども、はい、リーグ戦26戦19勝3分け4敗でリーグ首位であると。両者ともに怪我人こんな感じでございます、ババンと。はい、はい、まあ、バイエルンですね、これ、まあ、5列か入ってないのかなと思うんでしたけど、うん、なんかこの表には入ってなくて、でも5列かはもうほぼ復帰できるみたいな復帰予定です、話あったんで、そうそう、まあ、リストから外してもいいのかな。まあ、見どころですね、うん、意外とちょっと苦戦中なのバイエルン、うん、怪我人がですね、多い中、ちょっと最近ぼちぼち勝ち点を落としまして、リーグ戦では今2分け中かな、ウニオンベルリン戦次第ですけど、はい、そうですね、はい、最近のバイエルンでございます。ただですね、ゴレツカとデイビス帰ってきたら話は違え、っていうか彼ら2人帰ってきたら負ける気しねえと。だからそこでまあおそらく両者ともに帰ってくるでしょうし、うん、あとはですね、まあカップ戦では猛威を振るエメリビジャレアル、ね、っていうかエメリでございます、去年 EL 制覇しました。いや4度目かな、エメリは。セビジャで3回、ビジャレルで1回と。なんでアーセナルで負けたんだ、お前は、ほんとに。決勝まで行ってんだよ。決勝まで行ってんだよ。アーセナルの時も。なんで、すごくない、ほんと、トーナメント仕様のね、チーム作ってくるんですよ。アーセナルの時もそうでした。そうですね。硬いよね。うん、てか、特に強豪とかの相手する時。そうそう、強さを発揮するようなイメージありますよ。そう、うん、そのイメージですね。バイエルンと戦うのこれ3度目なんですよ。過去2回戦ってました、はい、こんな感じでございますババンと、うん、2017年でですね、パリ時代、はあはあ、パリ時代にバイエルンと戦ってまして、うん、1戦目3対0パリ勝利、2戦目3対1バイエルン勝利というところで1勝 1敗と。ああ、互角ですね。互角で状況でございますが、まあこれパリ率いてるんで、まあだいぶ話は違いますよね。話は違いますが、どうですかバイエルンとビジャレアルは。いや、まあでも俺結構、うん、あのこのラウンド8のね組み合わせで、はい、まあ、シティファンですけど、うん、ビジャレアルあんま引きたくていいなと思って、はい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 、これは嫌な予感がするんですよ。なんか厄介だよね。そうそうそう、クセ者。そう、うん、なんでバイエルンミュンヘンもしかしたら、はい、まあ大方の予想ね、はい、行くだろうと、はい、上がってますけど、はい、意外と食えねえんじゃねえかと。そうですよ、それがどうなるのか、うん、見どころでございますが、はい、以上準々決勝4つのカード紹介させていただきました、うん、最後ですね、準決勝でございます、はい、こちらも決まっておりまして、まあ、1つ目ですね、うん、チェルシー VS レアルの勝者 VS シティ VS アトレティコの勝者と、まあ、イギリス勢 VS マドリード勢、うん、そうですね、こちらが被るってところになりましたが、うん、どうですか、苦しいグループっていうのはブロックですよね、うん、はいはいはい、まあそこも可能性全然冷えてると。8でしのぎ削り合ってまた4でどうせ、うん、苦しい戦い強いられてるので、まあ、これがチャンピオンズリーグといえばそれまでなんですが、にしても、うん、ちょっときちいなぁと。そうね、思います。心臓に集まっております、対する裏はですね、はい、ベンフィカ VS リバプール、そしてビジャレアル VS バイエルンといったところで、こっちはちょっとまあ、ね、ワンブロック目と比較してみると、強弱がちょっとはっきりしてる。はっきりしてるけど、うん、ベスト4まで、うん、こう 見たときに、うん、あんまトータル変わんねえんじゃねえかなって。そうですね、思いますね。なんか瞬間最大風速で言えば、うん、リアプールかバイエルン、うん、両方とも勝ち進んだ場合、ここが一番こ うバチバチしそう感ありますが、うん、まあ A ブロック、うん、こちらはもうどこ行ってもおかしくねえし、アベレージが高い、ただただきつい、きつい。これは A ブロックの方がきついと思います。A ブロックの方が全然きついと思いますよ、というところはあります、ただまあ個人的に言うならば、まあ我々たくさんシティの試合見てますけど、うん、シティ VS リバプール、うん、こちらが準々決勝準決勝で当たらなかったのは俺嬉しかったかなっていう。なるほど、うんうん、まあ、今季プレミアの優勝を占う一戦でございます、はい、4月10日、うん、11日に試合ありますが、はい、やっぱり戦いすぎるとさ、この一戦の重み、そうです、ちょっと薄れるじゃないプレミア好きとしたら、うん、あそこのねシティ対リバプールのプレミアの試合をね、そう、ちょっとメモリアルにしたいので、ちょっとチャチャ入れてほしくてよ。チャンピオンズリーグで。CL チャチャって言うな。チャチャ入れてるでしょ。ビッグタイトルになりますが、はい、まあそれはね、それを置いといて、まあ、そこはちょっと、まあ個人的には嬉しかったっていう、はい、そうですね、ことでございます、はい。はい。ということでですね、うん、まあ最後に、まあ総じて言うと、うん、冒頭に言いましたが、うん、丸いな。結構うまく配分してくれました、いろんなとこで。ね、うん、なんか、それこそリバプール、バイエルンとか、バイエルンシティとか。なんか、ちょっとね。でもよかったかなーって思うけども。どっかのサポーターが、阿鼻叫喚するようなのあるかなと思いきや、
意外とすんなり、意外とみんな納得してるよ、うん、そうそうそうしてる感じなんで、まあこれがどう出るのか、はい、まあこの感じで言えば、うん、おそらく準決勝あたりのベスト4、うん、もうほんとトップ4が集まるかもし集まるなと。そうですね、徐々にギアを上げていくので、そうそう8がこの雰囲気には代わりに、うん、4はとんでもないことに、そうそうなりそうですよ。なんでこれ4までも含めて相当楽しみな、うん、本気の試合でございます、はい、ということで、よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。各種 SSKF チャンネルがよろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイ。